里山の食材をふんだんに使ったバイキングや青葉山ハイキングを楽しむ高浜町の恒例イベント里山バイキングでハイキングが28日行われました。青葉山青少年旅行村で行われたこの日のイベントでは、青葉山の古道を散策するハイキングをはじめ、竹の子掘り体験や竹のお箸作り体験など春の高浜を体感するさまざまな催しが行われました。このうち青葉山ハイキングには町内外から20人が参加し、ガイドの案内のもと緑豊かな青葉山の山麓を元気に歩きました。また里山バイキングでは、今が旬のタケノコや山菜など地場産食材をふんだんに使ったメニューがずらりと並び、訪れた人が春の高浜の食材を堪能していました。こんだけ取って大丈夫？はい、いただきます。おいしいおいしい、うん、あった。初めてなんですけど、とっても美味しいんです。一品一品がね、一品一品がもう美味しくて、もうたくさん盛りだくさんいただいております。このイベントは高浜まちづくりネットワークが町歩きや田舎体験などを通じて高浜の豊かな自然や歴史などを体感してもらおうと1年を通して行っている、どこ行こ何しようミニツアーの春の第1弾企画として毎年開いています。食材もできるだけ地産地消で高浜のものを使って皆さんに楽しんでいただけたらなと思っております。ここは非常に青葉山の山麓で自然に囲まれた非常に環境のいいところですので、ぜひ非常に珍しい植物も自生しておりますし、管理も行き届いてますので、ぜひそこらも歩き回ってここ楽しんでいただけたらなと思っております。今年のイベントは NPO 法人青の里地球まるごと会議の協力を得て、例年よりも規模を拡大して行われたということで、会場では若狭高浜寿司や地元で採れた旬の野菜の販売、それに地元住民によるフリーマーケットなども開かれ、会場に訪れた人たちが気持ちの良い天気の中、春の高浜を満喫していました。そうか、池田君の上取ったんか。今日みんなどうですか？楽しい。